聞いて出ればそれなんなら言えそういうことちょっと気持ちが高ぶっちゃってこちょこちょさせていやーしかしね自由だね最近ねちょっと子供たちがね歯磨き離れというんですかね、はい、多いんじゃないかなと思って、ね、多いらしいですよ、しない子がね、うん、そう、虫が多い人多いでしょ多いんだって、今、うんうん、で、やっぱりこう、僕ら小学校とかにね、こうやって仕事行ったりするんですよ、うん、で、僕ら漫才やってるじゃないですか、うん、その歯磨きをしなきゃないっていう大切さを、うん、漫才に取り入れて、うん、子供に教えたら、これ楽しくね、うん、ああ、なるほどねなんかほら、ヒーローものかなんかでね、面白おかしくやるそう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 確かにね、うん、で、やったらいいんだよね、だから正義のヒーロー、歯磨きマンあ、いいんじゃないの、うん、なんかアンパンマンがなんか聞いたことあるんですかそれとまた別ってことそうそう別々で石垣さんは今日歯磨きマンやってほしいでちょっと自分なりに歯磨きマンちょっとやるそうそうで俺は虫歯菌のボスアルティメットカオスドラゴンだね俺もなんかホワイトなんかなんちゃらにしてるなんで虫歯なんじゃんあじゃあ虫歯なんかしたら子供もなんか分かりやすいあそうそれ言えばいいで俺歯磨きマンやからそうそう俺は子供の虫歯を治す歯磨きマンてめえふざけてんじゃねえぞやっとるじゃんねえ塗るよ塗るよ塗るよ何これちゃんとやったっけそんなんで子供の心に響くと思うのそうかなだっておむつの精神ムーニーマン言うてねえだいたいですよお前がやってることは例えば劇団四季のライオンキング見に行ったとするべや、うん、でその時に俺はシンバなんつったら壁返せってなるべやおめえは同じことここでやってんだからちゃんとやれそうそうね、子供たちの虫歯菌は俺が倒す正義のヒーロー歯磨きマンいかにに違うよ何やそいつ何すげえ熱かったよお前その演技は死んだ親父から譲り受けたベルトを持っているっていう意思を持った演技か言ってくれよ最初の設定をさちげえびゃそんな言ってくれればやるよ知らねえことは当たり前じゃねえはずだぞちゃんとさ、そういうのさ、お前劇団四季のキャッツあるべや、あれはあの人たちって細かい設定聞いてても聞いてねえだろ。キャッツを猫を演じるってなったら猫を観察しに行って鏡の前で何回も練習してそうやって舞台に立つんだよ。お前もそれやれよ。あっちもキャッツでしょ。俺歯磨きマンなんだよ。どっちも椅子なんか構えてて俺同じ色だと思ってっからな。我々劇団四季はそういう意味だよ。お前劇団四季だよ。それだけはちょっとはっきりさせておく。いいか。俺は劇団四季じゃねえな。そうだな。よかったそれ分かってる。分かってる。いや分かってる。ちゃんとすげえ熱くやる。魂込めてやれ。父さん。父さんこのベルト、これをつけることによってふぅいー俺は歯磨きマンとなる子供の虫歯は僕が守る正義のヒーロー歯磨きマーンしこーめっちゃやったじゃんそんな感じでいいよいいでしょいややってこいって俺さだってさ歯磨きマンやるにうえやるにうえでさ他のやつも必要だからさ、うん、いろんな設定がなるほど、まあ、虫歯以外もやれよあじゃあそれ以外のも全部やるわ例えば一番最初に子供が痛がってて、はいはいはい、ちゃんと博士とかもいいんだよあなるほどそういう設定ちゃんと全部やってオッケーオッケー分かった泣いてる子供がふぅあのところに泣いてる子供がいるどうしたんだい歯が痛いのそれは虫歯菌に口の中を侵されているんだちょっと歯を見せてごらんやだいいから見せてごらんまだ気づかないのえブシャーベレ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 俺が歯の虫歯のちゃんと言えよ虫歯ちょっとやめろよ第1話からそういう子供が敵とかちょっと15話くらいでやる進撃の巨人そうだ確かにねそういうのいらないで子供向けのグー痛いよ痛い痛いそういうのがあってもういいやそこって飛ばしてもう歯の中に入ったとこやろあ分かった分かった入りました、はいはい、で博士とこうなんかほら通信がなんかしてるからそれでこう博士、今、歯の中に入りました。お、よくやった。どうした？どこに向かうんですか？博士、博士、右、博士、博士、電波悪い、これ。LTつけろ、ちゃんと、これ。博士、どこに行けばいいんですか？そのまままっすぐ進む。まっすぐ進む、まっすぐ進む。この歯の中はな、はい、屈強なモンスターがいるから気をつけろ。なるほど、いろんなモンスターがいるんですね。博士、どうした？なんか変なやつ出てきました。そいつはハクソスライムじゃん。きっとね。きっとね、モンスター。だから気をつけろ。あいつ、歯の隙間にほうれん草を詰めてやがる歯の隙間をくれた糸用紙アーツ糸用紙の斧みたいですよねやっしゃーあしゃっかーよっにょーやばいやばいスライムだやばいスライムだ博士ダメだどうした博士アックスが効かねえよしそしたらアックスを強化するアイテムを今から送るから受け取るんじゃそういうの子供に受けそうだねポチッとなチュイーンで
てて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 て